こんにちは、劇花の古谷です。リアルタイムで見てる方はこんばんは、古谷です。いやー、今年もねあと2ヶ月ですよ。もう本当に植え込みシーズン真っ只中っていう状態になってきました。しっかりとね、東京の方も冷えてきております。とはいえ今日よりも寒い日はいくらでもあったんですけども、また暖かくなったりね、寒くなったりとかしますんで、体調崩さないように気をつけて暖かくしてください。はい、ということでですね、今日はですね、初心者の方でもそうですし、中級者の方でも、もしかすると技術は中級者だけど知識はそこまでないよっていう方なんかもいらっしゃるかもしれないんですけど、土ですね、土のブレンド、これからどうすんのみたいなところもあると思います。で、このブレンドの幅が広がってくるとですね、いろんな応用ができるようになってくるわけですよ。買ってきた培養土に対して何かを足してどうしようとか、花壇の土を、なんか良くするために何か足していこうっていう時に、こんなことしていくといいんじゃないかなっていうヒントになるかもしれないなっていうふうに思っています。まあ、悩み事の多くは、枯れたとか病気になったとかね、虫がついたとかね、よく育たないとか育ちすぎたとか、そういったことだと思うんですよ。で、そこをコントロールしてくれてるというか、そこの基礎になってるのが、まあまあ一番は日当たりなんですけど、その次に大事なのが土なんですね。これね、水やりとか肥料もちろん大事なんですけど、それ以前にですね、土なんですよ。土をですね、マスターしていくとめちゃくちゃ幅が広がりますので、今日はですね、ガーデニングで使う土の種類あれこれということでお話をしていきたいと思います。まずですね、土って3種類あるんですけど、基本用土、補助用土、そして培養土、この3つなんですね。もう一回言いますよ。基本用土、補助用土、培養土。で、皆さん多くの方が使っているのが培養土ですね。はい、培養土、まあ手軽ですよね。もうすでに混ざっている状態なので、そのまま使えば OK っていう状態のものを指しています。どれ選べばいいのとかってあるじゃないですか。僕よくラベンダー育てるのは観葉植物の土がいいとかね、ポインセチア、プリンセチアも観葉植物の土がいいとかね、観葉植物でも観葉植物の土がいいとかね、なんだかんだ観葉植物の土推しじゃないですか。で、これ初心者の方あるあるなんですけど、お水あげすぎちゃうパターンが多いんで、お水あげすぎちゃう方にとっては、水はけがバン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 で水が下に落ちていくような土の方が管理がしやすくなるので、それを観葉植物の土の水はけの良さっていうのを教えるわけです。そして、まあ、うちでもね、こういうね、膨らむ培養土っていうのがあるんですけど、これも水はけ良くて水持ちそこそこっていうことで、観葉植物の土よりはもうちょっと水を含むかなっていうぐらいの土なんです。まあ燃やすゴミに捨てれるんで、プランターで使ってね、使い終わったらまた捨てちゃう、でまた新しいの使うって方にはもう最高かなっていうふうには思っています。で、何選べばいいのってのは分からないと思うので、そこをですね、しっかりとお話をしていきたいんですけども、まあね、その基本用土っていうのはまっさらなお家みたいなもんなんですよ。で、そのお家に対して補助用土っていうのを足していきます。まあこれはお家の中、ここも部屋があるんですけども、カーテンつけたりとか、テーブル置いたりとか、エアコンつけたりとか、加湿器つけたりとかっていうような感じですね。環境を整えていくっていうような状態です。電気つけたりとかで、培養土っていうのはもう家具付きの、賃貸住宅みたいな感じで、もう全部揃ってます。とりあえずこれで住んでみて、で、ここに合った暮らしをしてみてみたいな感じなんですよ。だけど僕は寒がりなんで床暖房欲しいんですね。で、床暖房を入れるためには床暖房付きの、賃貸住宅を借りるか、もしくは床暖房をつけられる一戸建てを買うかみたいな感じになってくるので、床暖房なかなか叶いませんみたいな状態になっているわけですね。なので、それもですね、皆さんその土まっさらな状態からやっていけば床暖房入れることもできるわけですよ。っていうことで、いろいろとですね、こう工夫することができますので、知っておくと便利っていう感じでね、一つずつ話していきたいと思います。まずですね、基本用土なんですけども、黒土、畑によくあるやつですね、黒土。そして赤玉、これ皆さん好きな方多いですね、赤玉、赤玉土ですね。これも、大きさがいろいろあります。細かいやつから
大粒のものまであります。でさっきのね黒土なんですけども、有機質を多く含んで肥料をあげた時に肥料がしっかりとですねここに留まるっていうのが結構メリットかなっていうふうに思います。もちろんですね保水力も高いです。はい、これが黒土ね。で赤玉土説明しましたね。そして次鹿沼土、これ皆さんよく聞きますね。栃木の方で採れる土なんですけども、まあ粒々のねこんなやつなんですが、赤玉ととても似ているんですけども、赤玉よりも酸性が強いものっていうふうに思ってください。なので赤玉を使うか鹿沼土使うかみたいな感じで考えると使いやすいかなっていうふうに思います。まあ、いずれもですね年数経ってくると崩れてきて粒子、細かい粒子になってきますので、このね基本用土っていうものは、まあ、鹿沼土も赤玉土もベタっとしたねこの粉の状態ではなくて粒の状態にした方が使いやすいよということで粒状になっているというものになります。これをベースにしていきます。でここに混ぜていくものということで補助用土っていうものがあるわけです。続いて補助用土ですけども、腐葉土ね、腐葉土、腐葉土を皆さん混ぜたりしますよね。これは葉っぱがですね腐るっていう字書きますけども、まあ微生物に分解されていって、まあ、グズグズになっていったものっていうふうに考えていただければいいと思います。で通気性、保水性、保肥性、保肥性っていうのは肥料をどれぐらいちゃんと保ってくれるかってやつなんですけど、保肥性に優れたもので土を改善するため改良するために用いることが多いですよっていうものになります。そして、堆肥をね肥料だと思っている方非常に多いんですけども、堆積した肥料のことを堆肥って言っています。なので天然肥料みたいなものなんで肥料分は化学肥料に比べたらもうぎゅーっと小さいし少ないです。だから花を咲かせるために堆肥だけで花咲くかっていうと咲かないんですね。でこれも土の一つっていうふうに思っていただければ OK です。腐葉土と同じようなもので、なんていうのかな、肥料分が入ってるんだけども土壌改良剤っていう位置づけで、水はけもそこそこいいですし水持ちもそこそこいいみたいなものになっています。でこの堆肥っていうのはいわゆるですね植物性のものと動物性のものがあって、植物性のものと野菜くずとかね、こういったものを一緒に入れていって分解されて発酵していったものっていうのを植物性の堆肥、そして動物性の堆肥は基本うんちですね、馬糞の堆肥とか牛糞の堆肥とかいろいろあります。うんち系の堆肥と野菜系の堆肥があるわけです。いずれもですね僕がおすすめするのは完熟しているもの、腐葉土も含め完熟しているものです。完熟していないと匂いが出たりとか虫が集まってくるっていうことがあります。それは有機質のものが多く含まれてるからこそそこにカビが生えたりとか虫が寄ってきたりとかっていう形になるわけです。で、完熟していないものを土に入れた方がミミズは増えます。ただしミミズがいる土はいい土って言われてますけども、一概にも言えなくて、ミミズはですね腐った堆肥とか腐った腐葉土、まあ、そういったいわゆる腐ったものを食べる生き物なんですね。なので土の部分で腐った部分があるとそこにですね、ミミズが酸が来てくれて食べてくれてうんちになって分解してくれて、それを微生物が分解してくれていい土に仕上がるっていうことなので、いい土に仕上がるまでにある程度の年数というか期間が必要になってくるんですね。腐った土があるとモグラが来ます。特に畑でね、モグラの害がすごいんですっていう方は、土が腐っている部分があるとそこにモグラがやってきます。そこにミミズがいるケースが多いので、腐った土をめがけてモグラが来るっていうだけなんですよ。だからミミズがそこにいようがいまいが腐った土があればモグラ来ます。はい。こういうような原理で動いているわけですね。そして、次に行きますと、ピートモス。ピートモスなんですけども、これですね、成分が無調整のものと調整済みのものとあります。うちのはね、これピートモス主体なんですけど、調整してあります。で、無調整のものは酸性が強いんですね。で、酸性を好む植物っていうのもあるわけじゃないですか。例えば、イチゴとか、ブルーベリーとか、それは無調整のものを土、黒土とかに混ぜていただいたりとか、赤玉土に混ぜていただいたりとかって言って、
使っていただくといいです。そして、成分調整済みのもののピットモスは大体まあ中性になっているので、 pH というのは酸性とかアルカリ系のことを言うんですけど、中性になっているのでどんなものにも使えますよっていうものです。でピートモスですね、水の含みもいいし、水はけもいいし、肥料もしっかりと、蓄えてくれるいい土なんですね。なので海外の方ではピートモスが、基本的には主体の土になっています。まあね、このね、赤土とか黒土とかが主体で作っている鉢、ポット苗とか鉢植えっていうのは日本ぐらいです。まあ、そもそも資源的にですね、赤土が豊富なんですね。海外行くとピートモスの方が豊富ではあるんですけども、一部ですねヨーロッパの方、イギリス、特にイギリスかなは、カナダとかもそうなんですけど、ピートモスのですね、をたくさんこう掘ってしまって、今ピートモス自体が少なくなってきて、まあ、自然破壊につながっているということでピートモス使うのやめましょうなんていう動きも出ているぐらいです。まあ、何百年何千年っていうふうにね、こう土というか、あれはね、葦なんですね。ピートモスの、原料というのは葦がですね、こう堆積していったものを持っていくので、本当にね、自然の栄養がたっぷり詰まってるわけですよ。それ取りすぎみたいな話がありますけどね。で最後培養土ですね。培養土はもう本当に混ざっていてオールインワンでそのまま使えますよっていうことで、何も考えなくてもそれ使ったらいいよと。で値段によってそれぞれ、良さ悪さっていうのがあって、基本、いいものは高くなってますっていうのが、培養土になってくるわけです。そして、膨らむ培養土も培養土の位置づけになります。ピートモスとかバークチップとかね、ヤシガラとかそういったものを、天然成分のみを使ってですねやっていきてます。はい、そういった土になってますね。で、このブレンドの仕方なんですけども、例えばね、水はけ重視であれば赤玉土を基本にして腐葉土を入れていきますということで、6対4で赤玉腐葉土みたいな使い方をします。もうこれだけでね、用土出来上がっちゃうんですよ。で、水はけめちゃいいです。赤玉6、腐葉土4、もしくはもっと水はけさせたい、もっと水はけのいい土が使いたいっていう方は赤玉7、腐葉土3みたいな感じですね。これがですね、木のものを使うとか、もっとお花を咲かせたいっていう場合には、赤玉が6、腐葉土3、対比が1とかっていうようなやり方にするわけですね。で、酸性土壌を好むものであれば、鹿沼土が6、腐葉土が4みたいな組み合わせにするわけです。で、いちごを作る場合には、水はけある程度良くなきゃいけないんですけど、そこそこ水持ちも欲しいっていう場合に、僕がおすすめするのは、黒土が5、鹿沼土が3、腐葉土が1、そして、最後に堆肥が1みたいな感じで混ぜていくわけですね。で、この比率もですね、感覚値でいいです。これぐらいの水はけになるかな、あれぐらいの水はけになるかなみたいな感じで、お味噌汁を作る時のお味噌の量って、作り始めの時ってしょっぱくなりすぎちゃったりとか薄くなりすぎちゃったりとかってしますよね。で、それを微調整していくと、だいたい量的にはこんな感じなんだなっていうことが分かってきて、だんだんお料理が皆さんはうまくなっていたわけですよね。ということは、土作りも同じようにベースとなる土を選ぶ。例えば保水性がいいものを選びたい場合は黒土、水はけを重視にしたい場合には赤土、もしくは鹿沼土っていうふうにやっていくといいです。で、その中に、腐葉土と堆肥、この2つはできれば混ぜた方がいいですよっていうものです。で、腐葉土多め堆肥少なめぐらいな感じでいいですし、堆肥と腐葉土を同じぐらいにしてもいいです。ただし、堆肥も腐葉土もある程度水を含んでくれますので、水を含みすぎないようにしたいので、赤玉土でコントロールしていくよっていう感じなんですね。こんな風に見ていくと、意外と土ってシンプルじゃないですか。他にもね、ヒューガ土とかパーライトとかバーミキュライトとかっていうのがありますけども、それはですね、水はけを良くするためのなんかパラパラのふりかけみたいな感じなので、ここはですね、
そこまでこだわらずに、まずはこの今僕がお話しした内容でバランスを整えて、そこにね、例えばバーミキュライトを一つかみ、二つかみ混ぜてみたら水はけがどれぐらい変わるんだろうか、なあ、どれぐらいのペースで水の乾きが変わるんだろうかっていうのをシーズンごとにですね、それぞれ試してみて、そしてそこで覚えていくっていうのがいいんじゃないかなっていうふうに思います。あとですね、その土の保存方法なんですけども、基本的にはですね、袋に入って売ってることが多いですね。で、黒土でも赤玉土でも結構大きい袋に入ってるので、使い切んないってことが多いんですよ。で、赤玉とかはまあベースに使う土なんで結構使うんですけど、腐葉土、堆肥、これ20リッターで買ってくると結構邪魔。邪魔みたいな感じになります。で、袋でね、できれば密閉するのがいいんですけども、僕の場合にはですね、鉢、大きい鉢を買ってきて、その中にガバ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 って開けちゃいます。開けちゃって、そのまま風通しのいいところに置いておきます。なんでかっていうと、やっぱりですね、こう一回袋開けてね、ガバガバこうやってね、使うとね、雑菌入るんですよ。で、雑菌が入って、その中でカビが発生したりとかっていうことがあるので、まあまあ見た目にもあまりよろしくないし、完熟してない、腐葉土とか堆肥だったら匂いの問題も出てくるんですね。完熟してないですね、腐葉土は臭くはないんですけど、有機質のものがふんだんにあるので、そこにですね、菌が入って、まあいい菌なんですよ。いい菌なんだけど、腐ったものを分解していくプロセスで、臭くなるんです。はい。匂いが出ちゃうんです。で、匂いが出るし、コバエも腐ったところに卵を産むので、ね、腐ったところに卵を産んでくれるおかげで、生分解とかして、コバエの幼虫がそれを食べてくれて分解をしていくんで、地球の中では本当に正しい動きをしてくれてるし、より良くしてくれるために動いてくれるんですけど、庭に置いとくとかっていうことを考えると、やっぱり匂い出るし、虫が出るのはやっぱあんまり好きじゃないっていう風になってしまいます。そこにね、殺虫剤シューってかけちゃったら、せっかくの微生物くんが土を良くしてくれようっていうのに、ちょっと問題があるので、とりあえず僕はバーッと開けちゃいます。そして、完熟してないものは僕基本買わないです。やっぱめんどくさいんで、いろいろと。安いんだけどね、めんどくさいんで、買わないです。まあもちろんね、畑に使うとか、花壇に使うんだったら、もう一気に一袋混ぜ込んじゃって、2週間なり3週間なり、冬場だったら1ヶ月とか寝かして、熟成させていくっていうことが、一番楽かなっていうふうに思います。ということでですね、まずはですね、6対4。これは黄金比率ですね。6対4。これをですね、やっていただけるといいんじゃないかなっていうふうに思います。その上で、元肥ね、元肥必ず入れてください。有機肥料の元肥使うとね、よりオーガニックなものを作ることができるんですけども、まあどうしてもですね、虫が湧きやすいっていう問題があったりとかしますので、このね、化学肥料ではありますけども、このプロが使う基本肥料、これを元肥に入れていただいて、まあ5号鉢だったらティースプーン1杯、8号鉢だったらティースプーン3杯、こんな感じでね、入れていただけると、非常によく咲いてくれます。まあ、今年ですね、これからパンジービオラ植えるとか、チューリップの球根植えるとかっていう方もいらっしゃると思うので、一鉢ぐらいはですね、ちょっと手作りの土でやってみていただいてもいいんじゃないかなっていうふうに思います。で、その上で手癖っていうのがあってね、水をあげすぎちゃう人、水をやらなさすぎちゃう人、やらなさすぎちゃう人は黒土でやっていただけるといいと思います。ということで、この動画結構ね、ためになったかなとは思うんですけども、まあこのね、土の奥深さ、これね、生産者さんでも、ベストな答えっていうのを常に探りながら、20年、30年、40年と生産者を続けている方が非常に多いです。そして、野菜農家さんの中では、畑っていうのはもう命の次に大事なもので、先祖代々受け継がれてきて、その上で育てていくっていうような重要なポジションを持っています。それぐらい大切な土なので、皆さんの中での血液みたいなもんですね。血液が悪くなったら人工透析しなきゃいけないっていう、それぐらい大変なことなので、この土が良ければ全てうまくいくっていうことで、そこ、ちょっと見ていただけると嬉しいかなっていうふうに思います。この動画面白かった、役に立ったということであれば高評価のグッドマーク、そして
チャンネル登録もよろしくお願いいたします。ということで、またお会いしましょう。さよなら。